殿がまた別の作業を始めました。今日は残されたこの部分の解体を始めていきます。右手の部分はコンクリートがもう流し込まれたところになります。以前の解体時も軽装でしたが、今回も変わりません。ヘルメットをつけるように打っても効きません。頑固が過ぎるお年頃です。針の2箇所に切り目を入れて落としていきます。ここは切れ目の角度が悪くてすぐに落ちませんでした。この日は珍しく朝からヘルメットをかぶってます。何があったんだか。殿が合図もなく落としてきたので、口が悪くなりました。さすがに今回は声をかけてくれました。1月の寒波から打って変わって、最近は天気も良くて作業が進みます。チェーンソーのバッテリーが持てば一気に終わらせたいところですが、そうもいきません。バッテリーを2交代で使っていますが、それでも追いつきません。
充電器をもう一つ買えば効率も上がるのですが、大掛かりな解体部分はこれが最後になるので、このまま進めていきます。いよいよこの部分が最後の床板です。チェーンソーで木を切っていると摩擦で木が焼けるので、あたり一面いい匂いがします。それを嗅いでいると一緒にホコリを吸うことになります。古民家を解体しながら生活していると、居住部分を締め切っていてもどうしてもホコリが入り込んでくるので、家中至る所がホコリだらけです。早くまともな部屋で生活したいと願うばかりです。未来の正面玄関から現在の様子を見てみましょう。今日の殿はドナイスタンというほど作業を進めます。殿はフランスという国を表すような典型的なフランス人で、作業を始めるまでは一向にいつ始めるのかは分からず、急に作業が始まるとすごいスピードで、すごい集中力で作業を終えます。ただいま子供帰り中。この日も残念ながらバッテリー切れで作業を進められませんでした。その代わり、これらの木材をゴミ処理施設に持っていきます。
私たちの地域のゴミ処理施設は平日の4時半から6時半の2時間しか空いてないので、今この時点で4時だったので大急ぎで木材を荷台に積んでいきます。今日はとりあえずこれだけの廃材を捨てることにします。以前もご紹介しましたが、フランスのゴミ処理施設はこの地域で住んでる人ならば無料で捨てることができます。私たちのように自分たちで解体作業を進める者にとっては本当にありがたいです。ゴミ処理施設の後は、お向かいのビール工場でビールを飲むのが私たちの日課です。この景色を見ながら飲むビールは格別。このバイクの前のテーブルを選びました。このバイク、味があってかっこいい。ブレーキがまるで自転車のブレーキみたい。で、その隣にあるのが傘立てかと思いきや、実は昔のワインボトルのケースでした。こういったところもセンスがいいです。乾杯。乾杯、c'est bon。Ah, c'est bon, ça fait longtemps。Alors, aujourd'hui, qu'est-ce que tu as choisi ? Aujourd'hui, je vous dis la triple brune. Triple brune. Je peux goûter ? Non. Pourquoi non ? Parce que.C'est sucré, chérie. Bien sûr, tiens. Non, non. Eh, hey, oh. Tiens, chérie. Bonjour. Alors, comme la bière. C'est de la bière. Qui rende Ça s'appelle comment Guinness. Ça ressemble de la bière de Guinness. Le goût est un peu vrai. 今日はこの辺で失礼します。また次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。